中郡電停です。中郡電停から純真学園前電停の間です。鹿児島大学附属中学校が見えます。純真学園前電停です。純真学園前電停に入る電車です。この電停の右手に JR 郡本駅があります。郡本駅近くの郡本第4踏切です。郡本駅に入る列車です。郡本駅です。鹿児島中央駅行きです。郡本駅へ列車が入ります。南鹿児島駅行きです。
郡本駅近くの鴨池第2踏切です。郡本駅に列車が入ってきます。郡本駅を列車が出発します。鹿児島中央駅行きです。鹿児島中央駅からの列車です。南鹿児島駅行きです。鹿児島中央駅と郡本駅の間です。郡本駅行きの列車です。鹿児島中央駅行きの列車です。鹿児島中央駅からの列車です。宮田通り踏切前です。宮田通り踏切です。
鹿児島中央駅に列車が入ります。鹿児島中央駅からの列車です。都通り限定です。この交差点を右折すると JR 宮田通り踏切です。